ぱい踊りが。いやー、ダンスフォーマーウォンタ、これはいいですな。これからの秋の季節にはいいです。稲がね、これは五穀豊穣の歌なので、今年もこれが歌になります。読むとでは、あ、じゃあもう少しこっち半分のメンバー紹介ね。あの台風でさ、いろいろ沖縄とか結果で大変だったけど、あいつも生きてたね。生きてた、生きてました。あいつこれ来てくれました。あいつマスクワイヤー。いつもなんかね、あいつが最大多いけどね、でもそれを吹き飛ばすかのものすごいパワーで、いつも掛け声を中心に最高です。あいつマスクワイヤー。遠藤さん、のりひろさん、あけみさん、ニッタさん、横山さん、そして、やぐらにいるゆずけくんね、最後の歌、イエスね、イエスソウルマン、ヤーマン、そして、一番後ろ、あの今回飛び入りでね、この人すごいよ、この人はね、いやー、こっち来る？肉体派だから。おー、これ、手作りグッズ。いや、こう見えてもね、すっごいドラマなんだよ。普段なんかあの黒い目とかさ、すごいパワードラムを叩いてる、あのもう女の子がヒーヤヒーヤ言うようなね。ドラマーも手足長いし、三つ葉エージで遊びに来てくれました。はい、そしてこっちの、ピアニカ、こっちはあのね、今日から名前がつきました。ハーモニアンズ、ハーモニアンズ。こっちから、福島市出身の、お嬢様です、富山さん。そして、同じくお嬢様は、飯野町、福島の飯野町から来てくれました、高野さん。声がちっちゃいので有名なんですけど、ちょっとピアニカ吹いてみる？どれぐらいちっちゃいか。ちょっと吹いてみようか。やだ。なんか拍手がないと。さあ、高野さん。本当に力あった。さすが、外さないね、高野さん。そして、なべちゃんだね。なべちゃんどこ出身？福島、会津、原町、福島。よく分かんなかったけど、地元の人だったら分かる話なのね。なべちゃんです。そして戻って、カホンを叩いているのが小月さん。小月さんはどこから？市内、福島市内ね、お嬢様系だ。そして最後になりましたけど、このプロジェクト福島の、一番偉いね、ニューフェイスの、まあでも言ってみれば旅館の、若旦那なのね。飯坂温泉で千蘭っていうところもすんげえ世にも怪奇な旅館があるんですけど、おじいちゃんが変わった人のね、旅館の生産の息子であり我々の新代表です、山岸誠之進。おかちさん。じゃあ最後のところまた千恵さんに少し説明していただいて。はい、いいじゃないか温度で。はい、では早速いいじゃないか温度をやってみたいと思います。で、これも同じようなあの演でやりたいんですけども、だいたい前奏と歌があって感想みたいな感じの3パターンになるんですけど、
この音楽が鳴ったらこれやってねみたいな感じになってます。で、とてもシンプルな動きなので、ちょっと周りの人を見て真似していただければと思うんですが、感想で手をつないで後方に向かって移動するって、そこだけちょっと一緒にやらせていただけますか。周りの方と手をつないで円の中心を向いてみてください。絵のね、中、破らの方向きますね。はい。で、それでですね、あれ、そうそう、キュッと、キュッとちっちゃくなっちゃうのかな、円がもしかして。すいません。ありがとうございます。で、そのまま、チャーチャー、中に行きます。中に行きます。チャーチャー、離れます。もう一回中に行きます。中に行って、離れます。でそのまま手つないでもぐるぐる回ってください。みんなでなんか昔のフォークダンスをちょっと思い出して、できるほどの足をも自由に動かしていただいて大丈夫です。でもし時間があったら、ちっちゃい円とかをそこで作ってみてください。一回ちっちゃい円をそこから大きいのを崩して、でぐるぐる回ってで、最後は手を離す。もうどんどんいろんな人とちっちゃい円をいっぱい作ってですね、いろんなところでいろんな動画がやってる。でも一通りいろんな人踊ったなと思ったら、もう手を離しちゃって、ご自由にもうわーって部屋を崩しちゃって、わーっていろんなことやっちゃって、進行方向のなんとなく一本を切っていただいて、歩いて歩いて歩いて、ガイド歩きもトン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 、ここから動きになります。で、こんな感じです。はい。あとは途中ですごい素敵なラップがかかってくるので、ラップになったらちょっとキノコさんみんなやってもらえますか。せーの、ブルブル、はい、ブルブル、もうしびれちゃって、ブルブル、お腹を出して、ブルブル、ブルブル、もうこれをひたすら、もうたまんないと思って、何言ってるのみたいな、本当にしびれちゃって、はい、ありがとうございます。じゃあ、ちょっとこんな感じで、結構もう何度も踊っていただいてる方が、ちらほら見えますので。